けど、本当に使ってるんですか、毎回。使ってますよ。うわ、じゃあここはさすがにいけないと思う、俺たちも。そうですね。俺たち前だってやった時無理だったじゃん。無理だった。50万ぐらいで、ガチで断念した。断念しましたよ。ケーキがきつかったな。あれケーキ頼んじゃダメだったね。全部きつかった。むしろ。でも今回人数が結構多いから。そうですね。もうなんか相席居酒屋みたいな感じで、変わる変わる言ってくれるみたいな。バテたら交代で。なるほど。ロケマサ君とか初めましてですからね。あ、初めまして。名人めっちゃ強そうなのに。名人も弱いやな。強くはないよ。だって名人どこ行った？ポケモン GO しとったよ。え？どうせポケモン GO しやろ、名人。名人ポケモン GO。いやでもさっきのボートレス中もずっとポケモン GO して、レックーザー育てたの。ウマ娘がポケモン GO ずっとやったの。これでも、これだけで高いよ。これ20万でこれだから、3万とか、そんぐらい。度数どれくらいなの10何歩やるか。じゃあ大丈夫か。でもなんで足がきついんやろ俺。香りが大事なんですよ。絶対なんか分からへんねん。うわー大体ブドウね。でも本当にワインによっては、うどんの香り違うんですよ。これめっちゃいい匂いですよ。分かるかな？これわかりますわかります。これ結構ワイン飲んでるんだから。名古屋さんほどではないですけど。これいいな。かっこいいな。じゃあボートレース、この900万ガチに乾杯ですね。確かに。いい機会くれた。そうですね。ヒカルさん欲しかったですね。なんか本当に。そうですね。確かに。まあとにかく乾杯。乾杯です。